こんにちは、レイムです。おっす、マリサだぜ。ご無沙汰してます。青子です。先日正式発表された GB350 シリーズですが、なんだかすごい人気だそうですね。そうだな。何より価格がリーズナブルな GB350 は、税込み55万円で4月22日発売。GB350S は59万4000円で7月15日に発売です。いずれも、ホンダドリーム1000倍モデルとして発売だぜ。この番組は、GB350 が気になってしょうがない方、すでに注文して納車待ちの方、ただなんとなく気になっているという方にお届けする、ゆっくり系バイク情報番組です。それでは、青月電子台、今回も始まり。では、ゆっくりしていってね。今回のお題はこんな感じだ。プレスインフォメーションの資料を参考に、GB350 を語っていくぜ。最初は、GB350 の仕様についてだ。発表からしばらく経って、詳しい仕様は他の動画で紹介されてる。なので、主が気になった部分をチョイスして語ってくぜ。乗り心地に大きく影響する、乗車姿勢についてだ。まずこの画像を見てくれ。はいな。これは GB350 のディメンションなんだが、ライダーの乗車姿勢はほぼ直立だ。主の CRF250 と比べてもほぼ変わらないですね。とても楽な姿勢に見えます。足を置く位置に自由度があまりないから、フォルツァみたいな綺麗な三角にはならないけどな。前傾姿勢にならないから、首にも優しいし、ゆっくり景色を見ながら走れますね。ちなみに SS 乗りの主が CRF に乗ってツーリングに出かけた時、景色の見え方の違いに驚いてましたね。アスファルトの黒さより、空の青さや森の緑が多く見えて、いつものコースなのに、めっちゃ新鮮だったな。新設計のフレームはパイプの取り回しに後付け感がありません。とってもスッキリしたデザインだと思います。排気量の拡張を見越して設計すると、フレームに補強パイプが入ったりして、フレームの形状は歪になりがちだ。例えば、共通プラットフォームの NC750 だ。フレームは途中で切れてるし、エンジンはどこにあるかわかんないし、なんか美しくないし。ちょっと、話が混ざってません。NC はコスパと他社視点会が目的で開発された共通プラットフォームベースです。美しさは求めてないのでは。すまん。まあ、言いたいことはなんとなくわかります。スイングアームは角材みたいな形状で、見た目が残念なことが多いが、今回はマフラーやチェーンカバーでうまく隠れてるし、アクスルシャフト付近も加工されてるから、ぶった切り感はない。いい感じですね。チェーンカバーといえば、今回ドライブチェーンが新設計されて、さらに耐久性や静粛性がアップしたらしいぜ。普通、チェーンって汎用品じゃないのかな？ちょっとわからないけど、ファクトブックにはシールチェーンを専用開発したって書いてあった。今まで以上に寿命が伸びるってことですね。オイルとガソリンさえ入れてれば、ずっと乗れそうですね。燃費についてだが、走行距離がすごいことになってる。タンク容量が15リットルで WMTC モード燃費が41キロ。ってことは615キロ走れるってことですね。ガス欠も気にしなくても良いですね。そんな高燃費なエンジンだが、排出ガス識別記号は 2BL で、平成28年規制対応ってことだ。インド仕様はユーロ5相当の規制適合の BS6 となってる。GB350 は21年発売の新型車なので、ユーロ5適合の記号がつくはずなんだけどな。ちょっとした謎なんだが、誰か教えて。エンジンはロングストロークな味付けだ。同じ単気筒エンジンの CRF250 やフォルツァはトルクピークが6000回転だけど、GB は3000回転付近とかなり低めだ。ヤマハの SR400 とよく似た特性のエンジンですね。そうだな。このエンジンには、音や振動を感じて楽しむための仕組みが色々入ってる。不快な振動を減少させるメインシャフト同軸バランサーや、精細に音質マネジメントされた排気系とかな。排気音の心地よさは動画でも感じました。それに、駆動系部品チューニングも施されてる。CAE 機構解析シミュレーションってやつですね。最近の新型バイクのプレスリリースでは、この仕組みを使って最適化してますというのをよく見かけます。CAE 解析は物理現象をコンピュータ上でシミュレーションする仕組みだ。ホンダはこの辺の技術開発に積極的に取り組んでいるイメージがある。それに、今回のエンジンは性能だけじゃなく造形も秀逸だ。直立したエンジンのシリンダー前後に空間を作って、単気筒を見せるデザインになってる。空冷用のフィンも切削加工で色が変わってて、かっこいいぜ。唯一の残念部分は、これだけ褒めといて、最後に落とすんですね。ここ見て。このケーブル？そのケーブルだ。これがなければバッチリスッキリなのに。ほら、試しにギンプで消してみたぞ。こんなにスッキリデザインスケッチ通り。
バイワイヤ技術が進化すれば、いずれはなくなるんでしょうけどね。それはしばらく先になりそうですが。こうして、いろんな技術が組み合わされた結果、どんなエンジンフィーリングが体感できるのか、楽しみです。透過類は全部 LED だな。丸っこいウインカーも？そうだな。見た目は電球風だが、中身は今時だ。メーターはシンプルなアナログ指針式部と LCD 表示部で構成されてる。ここだけ汎用品の液晶メーターになってたら違和感満載ですけどね。あ、タコメーターはないんですね。今の時代、なくすことは機能美だと思って納得しとく。あとあれだ。USB ソケットはオプションだ。あら残念。そして、インド仕様にあって日本仕様にない機能がある。それは？本来なら、時計の下にあるはずのホンダスマートフォンボイスコントロールシステムのアイコンだ。HSVCS ですね。なぜ、なくなったんだ。期待してたのに。これがついてたら買ったのに。嘘はいけません。それぐらい期待してたんだけどな。音声操作って、慣れるととても便利なんだよ。LINE の返信や音楽操作も音声でできる、HAVCS はとても魅力だったんだけどな。体験するには CB1000R か XADV などの高級車を買うしかない。とても残念だ。と、車体仕様については、こんな感じだな。じゃ、お次は GB350 が持つ背景や、CB350 との関係を語ってくぜ。インド発表時と国内発表時では名前が変わってるんですよね。インドではハイネス CB350 でした。そうだ。でも、国内サイトの製品アーカイブを見ると、GB350 は GB シリーズとして掲載されてる。GB シリーズといえば、GB250 クラブマンや GB500TT というモデルがありましたね。クラブマンは60年代の伝統的スタイルを継承したバイクだ。TT はツーリストトロフィーの略称で、市販車両をベースとした車両で行うレースの勝敗だ。そのバイクのデザインを取り入れてる。60年代の海外では、週末のカフェに集まって、バイクを楽しむ人たちのことをカフェレーサーって呼んでた。このスタイルのバイクは、令和の時代になってもかっこいいですね。力強い短気筒で一本出しマフラー、低いハンドルやシングルシートは定番ですね。もちろん乗車姿勢も前傾で、かっ飛ばすイメージだ。でも今回の GB は、そういったイメージはちょっと控えめだな。ふむふむ。今回の GB は、過去の GB の流れと分かれ、新しいスタイルのバイクになったんだ。GB350 のファクトブックにこういった記述がある。この新たなモーターサイクルには、ホンダの短気筒モーターサイクルとして親しまれてきた GB の名称を与えています。しかし、新しい GB は、かつてのクラブマンや TT を名乗ることはありません。むしろ、それらを含む既存のプロダクトブランドのイメージからも自由であることの楽しさを提供できる、新しいプロダクトブランドとなることを目指しています。ってな。時代が変わり、GB の役割は走るバイクから、歴史を語り継ぐモデルへ変化したってことだな。でも、GB350 シリーズってぼかしてるところがミソだけどな。なんとでも受け取れるからな。ま、そこは置いといて。と、ここまでは国内向けの話だ。海外販売となれば、話は別だ。インドでこのバイクが発表された時、ハイネス CB350 と名乗ってます。CB はホンダの歴史ある社名だ。この名前で新興国で発売すれば、プラスになってもマイナスにはならないだろう。販売効果を狙って、社名を GB から CB に変えたんじゃないかなって思ってる。あれインド発表時は CB ですよ。CB を GB へ変えたんじゃないの？そこだな。開発時点でこのバイクは CB シリーズの新型ですっていうなら、空冷とか4気筒とか、CB のシンボル的なものを入れてくると思うんだよ。それに、ファクトブックのデザインスケッチを見てみると、これ、どう見ても GB250 だよな。まあ、ホンダも60年代をイメージしたって言ってますから、こうなりますよね。なので、日本に向けて名称を変えたのではなく、GB として開発したものを、インドで CB として発売したのかなって思ってる。名前は大切ですからね。果たして真相は、ホンダの溝汁。まだまだ日本市場も意識してますって意味なら嬉しいんだけどな。そう思いたい。いや、思うことにする。次は、ノーマルと S の違いを簡単にまとめとくぜ。カタログスペック上、ボディサイズや重量が変わってるが、これはカウルやフェンダーの変更が理由だな。低地燃費値ではノーマルと S は異なるが、WMTC モードでは41キロで同値だ。見た目やエンジン関連以外での違いは、タイヤ、ですね。S では、リアタイヤが18インチから17インチとなり、幅も130ミリから150ミリとなっているな。それで何か変わるの？より積極的な走りをイメージさせるスタイルになる。もう少し詳しくお願いします。数値的には、GB350S のタイヤは150の 70R17 で、タイヤの外径は 641.8 ミリ、タイヤの高さは105ミリ。
GB350 は 130/70R18 で、タイヤの外径は 639.2mm、タイヤの高さは 91mm だ。タイヤ外径はほぼ同じで、タイヤの高さが変わってる。でもその分ホイールはインチダウンしてるから、タイヤ部分が増えて見た目が変わる。見た目だけ？見た目は重要だ。リアタイヤが太く大きく見えて、迫力が出る。それだけ？ゴム部分が増えるから、ノーマルと比べれば荷重移動でタイヤが潰れる量が多くなる。そうなると、荷重のかけ方でグリップ力を変化させやすくなるな。それに、ゴムの部分が増えるとタイヤが重くなり、ジャイロ効果で走行安定感が増す。その結果、S は積極的な走りに応じたグリップ特性と高い安心感ってことになるのかな、と思ってる。なんとなくわかりました。わかってないな。シフトペダルがシーソーなのはノーマルのみだ。S はいつものやつだ。シーソーといっても、株のロータリー式ではないから注意だ。体とハンドルの距離だが、ノーマルは高くて近い。S は低くて遠い。図で見ると、ハンドルの高さはあんまり変わりませんが近さは結構違いますね。燃料コックの手前か上かって感じだな。ざっと違いはこんな感じだな。それでは、最後にお買い得情報だ。その名は、U39 割引だ。39ですか。名称通り、ご契約時の年齢が39歳以下の場合、5万円分のクーポンがもらえるぜ。安くなるのは大歓迎だ。この割引については、某掲示板にもスレが立ってましたね。おっさんが買うバイクなのに、おっさんが使えない割引に意味はないとか、そもそもこんなおっさんバイク、誰が買うんだ、とか盛り上がってたな。まあ、リッチなおっさんは問答無用で買うだろうな。あと、免許取得キャンペーンも実施中です。該当するキャンペーンを見つけて、少しでもお得にゲットしましょう。で、マリサならどちらを選ぶの？俺は GB350S だな。ノーマルで気軽に転がしたい。何の不自由もなく乗れそうだ。GB350 は税込み55万円で4月22日、GB350S は59万4000円で7月15日に、ホンダドリームより発売だ。ホンダドリーム掛けで発売だ。どうしても、馴染みのバイク屋で買いたいんですね。と、今回はここまでだ。じゃ、お次はエンディングだ。こんにちは、あおこのバイクニュースのお時間です。今週は、バイクイベント情報をお届けします。お、2週連続だな。鈴鹿サーキットで4月24日土曜日、25日日曜日に行われるイベント、NCK スパークプラグ鈴鹿 2&4 レースについての情報です。どんなレースがあるの？二輪では、8体トライアウトの先行レースとの扱いとなる、MFJ 全日本ロードレース選手権シリーズの第2戦が開催されます。四輪では、ジュリアーノ・アレジも参戦する、全日本スーパーフォーミュラ選手権第2戦も同時開催です。ヘルメット姿が父親そっくりだな。また、市販車で走るレース、N1 オーナーズカップも開催されます。一見、平和なレースに見えますが、性能差がないので、ちょっとしたことで順位変動して面白いですよ。あと、見逃せないのが、各メーカーの展示です。スズキは、新型ハヤブサを展示するとのニュースがありました。ホンダ、川崎、ヤマハのブースもありますので、気になるバイクがある方は、足を運んでみてはいかがでしょうか？行ってみたいが、チケット代って結構するんだろ？チケット価格は、大人で4400円からです。展示だけ無料で見れたらいいんですけどね。今回のバイクニュースは、以上になります。では、今回はこの辺で。それでは、See you!